続きまして女子 1600m リレーは準決勝第2組です。出場チームを内側からご紹介いたします。第1レーン阿波、第2レーン千葉日大一高、第3レーン幕張総合、第4レーン成田、第5レーン鎌ヶ谷、第6レーン佐原、第7レーン長生、第8レーン県立船橋、以上準決勝第2組出発です。出発いたしました。女子 1600m リレー準決勝第2組、先頭ブレイクラインを通過していきます。現在先頭は成田、2走は三浦さん。さあ2位に上がってきたのは鎌ヶ谷、2走は小田さん。先頭は成田、続いて幕張総合、鎌ヶ谷、佐原、長生、阿波。さあ先頭は変わらず成田、第3走者越川さん、続いて幕張総合、第3走者浅見さん。幕張総合、続いて成田。
ただいまの1着幕張総合、時間3分54秒68でした。準決勝第2組の結果です。1着3レーン幕張総合、時間3分54秒68、2着4レーン成田、時間3分56秒65、3着5レーン鎌ヶ谷、時間4分1秒62、4着6レーン沢良、時間4分1秒98。以下の結果につきましては掲示板をご覧ください。さあ、円盤投げのベスト8の発表はですね、マイルリレーの後ということで、いきますので、よろしくお願いします。ちょっと待ってください。マイルリレーが終わった後です。